じゃあまあ簡単なやつからいきましょう大阪の人はアキャンディーアメのことを何と言ういしいうああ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 あいああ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 あはああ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 いああ 金僕ですお先に雪雪違いますああ味しい美味しい欲しい美味しいかどうかはみんなが決めるから僕はい傘傘はい違う雨だからウソングはいウソンバブルバブル違うおいしおいしいじゃあヒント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 雨雨雨食べ

アメのことアメちゃんって言います。オッケー、サギのちょっとちょっちゃん。あ、い1位、1位。大阪直井。大阪。肘界の大阪直い。大阪、の大阪直井。じゃいです。アメちゃんはい。じゃあ、続いて、第2問。え、これはじゃあ、日本のクイズですね。はい。え、うなぎ、皆さん、うなぎ、知ってますかはい。うなぎと、

頭にキャンパイおすげーえ、なんでわかったのなんでわかったのいや頭にキャンパ僕、おー、な、なんか頭に梅干しが嫌いであ、嫌くないよそう、そう、そう嫌くないよ梅干しが瞬間、梅干しってなんかこの、この、この、このほんとほんとほんと昔、昔、やったことあるかもなんか、おかしいですよねやったことあるおか、あるある 理由あ理由が昔スヌーパーのイベントで一回やってるこのクイズこのクイズやったんだよね記憶力記憶力記憶力そういう思たんだなるほどじゃあなんで他の皆さん覚えてなかったんですかうさぎだと思った僕はちっちゃエルだと思った僕の記憶力に乾杯二回目すごいですねありがとうございますありがとうございますうさぎじゃなかったうさぎじゃなかったはいじゃあ次行きますよ二月の三日は

じゃあ最後だうそさんジャケジャケ最初はグジャンケンポイじケけポイオッケーはいじの自分の年の分食べます正解イェーイさすがセミがセミがさっきセミさんがさっき絶対十三個だと思いました !13 個違う違う 自分の年の数そうですねはいはいはいドラマに見ました大阪に見ました分かりましたはいじゃどんどん行きましょうえとじゃ大阪クイズですオッ大阪の人はバクですえ何ですかバクのナルドをバクテはいはいはいバクドバクドバクド終わりはい大阪の人ははい普通

似合うじゃない。これ食べて、ご飯食べる。レモン。レモンじゃない。レモンじゃ、ご飯食べれる。なんでしょう。割り箸。割り箸は食べれない。割り箸は。美味しいご飯。あ、違います。木の、木の味で。違う、違う、違う。日本の食べ物ですよ。あ、中食か。あ、あ、分かるけど。

失敗しました本当に。やっぱりお腹はお好み焼きですよね。そうだよね。お好み焼きを食べたいな。食べたい。お好み焼き。若い方。簡単だったんです。簡単ですか。はい。はい。じゃあわかりました。次行きます。最後ね。はい。いや、日本日本上手い人二人が残っていましたね。そうだね。そうだね。日本語だけ勉強しなくない。勉強しよう。日本語上手い人。日本語文化を伝える。 日本の文化を勉強してほしい。かはすやっぱりお好み焼きよね。日本の文化を勉強して。文化で勉強しろ。そうだね。全然わかんないみんな。じゃ、行きましょう。はい、じゃ、大阪。次は大阪弁なのかな。大阪弁。弁ですか。はい。いきますよ。はい。シュッとしている。どういう意味でしょう。

パスパスパスあそうパスじゃあ正解言うよ正解はんかこうかっこいいとかああかっこいいスタイルシュッとしてるああンさんシュッとしてるねさあもありがとうおしゃれじゃないおしゃれおしゃれもありますシュッとしてるそうですよね一つ習いましたはい じゃ、最後、最後,最後、最後の問題だよ。はい、答えられなかったら、二人で罰ゲームだからね。はい、<laughs> いいですか。わかりました。はい、じゃ、あ2月3日節分ありますけども。えほう巻きという海苔巻きを食べます。はい、その時のルールがあります。海苔巻き。海苔巻き。巻き巻き。うん,う,んう,んうん、うん、うん、うん。金歯の色気でいいの。金歯。<ー>はい、のルールがあります。一つは同じ方向を見て食べる。うん。 で、もう一つは、切らないで一本全部食べる一本全部,全部食べる、うん、もう一つのルールがあります何でしょう、はい、半分切ってだから切らないで食べる切らないで一本食べますあールール、ルールがありますルール <laughs> お水で、お水でお水 <laughs> 醤,油醤油、醤油に入れなくて食べる違いますわさびつけて食べます違います ああ、時間ちょっと。<laughs> あなんか、願いを、はい。うん、まあ、うん、でも、違います。はい、違います。そうだけど、そうなんだけど。ヒント、ヒント。ヒントはい。ヒント。じゃあ僕があ手で、手で食べます。ああ、違います、違います。足で、<laughs> 足で食べます、足で。食べれない、食べれない。<laughs> じゃあヒントヒントヒントってうかもうほぼ答え僕が今やります3問3問3問はいああ食べてるふりそれゃ今だから今現にないからそりゃ食べるふりだよそれはああ少しずつ違います一口一口一口ずつ食べますうんああお水を飲まる 違う違うあ違あああああああ喉に入れるああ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 べあああああああたああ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 ってああああああ食べなああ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 あ

それは、ケンキさんが食べる俺だからそれは今やってるのははいじゃあ最後一個ずつ最後一個ずつ間違ったらまゲームだよ最後の最後の一個ずつ前歯だけ使って食べるうさぎじゃないんだからはいはい最後もう一回見せてくださあどこ食べるん

正解。え？音？音？音を出なくて食べる。音？音じゃ声？声？じない形。うん。あ、でも同じです。同じ。同じ意味は？はい。同じか。同じ？声ぬ。僕それはいいの？そう。声と音は違う。そうです。でも僕はそういう意味で。すごい圧がすごいな。 あ、プレッシャーがすごい。ずっと食べると、ちょっと同じじゃない?。いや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 。何ですか?。静かに、静かに。静かにも。何も。なんで、なんで静かに食べますか?。そういう文化です。なんで。うん、都の文化ですか?。えそういう文化だから。はい、はい、わかりました。勉強になりました。